参加するからには最善を尽くすのみだ。最適解をもってライブを成功へと導こう。 We can be whatever we can go anywhere 本当に大事な宝物さ。皆と切磋琢磨し最上のパフォーマンスを披露してみせる。準備はできているな。では我々のステージへ行くとしようか。アイドルマスターツアーズ、共に高みを目指そう。プロデューサー